村はどこから動いていくのか。前で構える5番の中村、このままベース掛けに持ち込んでいくんでしょうか。さて、後方を仕切りに牽制する2番藤田誠と4番中村が中段からゆっくりと動いてきた。まもなくダチョウを迎えていきます。一気に踏み込みました。4番中村秀樹が先手を取ります。番手は1番大畑博美、そしてその後方9番1番と続いた2番の藤田誠は後方と7番手となってレースは最終周回に入っていきます。逃げる4番の中村秀樹、番手は1番大畑博美、その後方には9番の市川、3番二宮と続いている。後方からまく中段から3番二宮司自力でまくってきました。さらには2番藤田もまくってくる。激しいまくり合戦、番手からは1番大畑もまくって現在大畑博美で4コーナーか直線、外を2番3番さらには6番も突っ込んでくる。9番突っ込むがゴールは1着通過は9番石川です。